オス日進月歩塩田正宏です。今日も岡本先生にお越しいただきました。よろしくお願いします。はい。先生、本当にいろんな武道武術の知識をお持ちなんですけども、その当て身について解説されたものがありまして、で、合気道も当て身が7割だと。で、今当て身をそんな重要視してなかったりするので、本来当て身がないと崩れないところであったりとか、本当はあるんですけども、それよりももっと別の、調和のところを目指していってたりするんで、やっぱ武術的に当て身の意味とか、そういったことを今日はご教示いただけたらと思います。よろしくお願いします。当て身というのは当てることではないです。当てたところから小石破海さんが言ってる当て身ってこれです。打ってきました。この変な形の当て身をしてる写真があるんですね。これアルカナールの面です。よいしょ。どっこいしょ。どっこいしょ。エネルギーって触れてるものが動くと伝達されないんです。触れてるところを静止をさせて、よいしょ。ニュートンのゆりかごの原理ですね。ニュートンのゆりかごの原理。カチカチ玉です。はい。今日持ってこなかった。ポンと当たってポンと飛ぶ。ポンと当たって中の3つないし4つの玉が静止をしているから伝達される。すみません、一人ちょっと背中ポンとついてる。ここを静止をさせておいて、この運動でありますよね。たくさんつなげといてと、武術に出てニュートンのゆりかご、単なる物理的現象、きれいでも何でもない。でも先生、今指だけでしたよね。よいしょ、ここ静止。この運動を正しく伝える。僕よりも多分後ろの方がこっちが結構似てますね。だから要するにここら辺が当てても当て身じゃないと思ってるでしょ。違うんですよ。ここで骨を伝達していって頭がよしとすごいな。これが当て身なんです。重いんだよな。力がそこへ来るんです。力を通していって手首、肘、肩、鎖骨を通じてすごい。だから触れさえすれば、どっか触れさえすれば後ろ頭にこれで崩れるでしょって。関節技ってこの前も言ったかもしれません。基本的に相手が実の状態だと効かないんですよ。だからどんと崩しといてからよいしょって。なるほど。ふっと触れてドンとかけといてからどうこうしょってことですよね。なので当て身がないと技が決まらないってことなんで、小手返しとかって当て身とかね、全部なきゃいけなくて、で確かに塩田剛三も当たったところ全てがなんか当て身になるって言ってたんで、もちろんこれだけじゃないんですよ。これの代わり、これいわゆる充実なので、これの代わりが合気なんです。当て身とは違いましたね。重さ、当て身はなんか重さがズドンってきますけど。どっちでもいいよってこと。触れて合気をかけるか、充実によってみるか。充実が当て身ってことですね。この運動ですよね。この筋肉の運動を正しく伝達しましょうっていうのが合気なんですよ。だから身に当ててこうじゃないんです。これやると静止しないんですよ。だから触れて静止をさせてエネルギーを取り込むんです。なるほど。動画では全部同じように映ってるじゃないですか。でも当て身はドンって重さが一瞬で来るんですよ。で、今日は合気じゃなくて当て身の方にフォーカスして先生お話しいただきたいんで。先ほど言いました通り、なんか紙一枚になります。静止物を挟む。静止してるものが一つあればニュートンのゆりかごが起きるので、
紙でもいいですか？ちょっと貼っといてきて、こっちの持って、はい。で静止させるでしょ。おお。これがなかったら今のはできないんですか？これ結局ここ動かしてるでしょ。静止させてないでしょ。普通殴るっていうのは接点が動いてるんでエネルギーが完全に伝わらないんです。こうやってピッと貼って、そういうことか。マジか。だからか。さっきのあれは僕が静止物だったんですね。で、後ろに伝えるってことは、僕はだから、なんでこんな吹っ飛ぶのかっていう感じではあるけども、ちょっと何も来ないんで、止まってるんで、ほとんど。ね。止める技術があるわけです。はい、動けなくなりましたよね。はい。なるほどね。止めたのは別で、で、当て身を、いわゆる当て身を入れたのはまた別でっていう。で、どうやって静止をさせる技術っていうと、頭の重心と検査靭帯を固定するんです。はい、これで固定です。だるまさんが転んだ状態です。だるまさんが転んだイカゲームみたいにどこいしょって言うと、ここはね、二等辺三角形。だから相手が動き回ってるんですよね。相手動き回って、二等辺三角形。すみません、どこが二等辺三角形？頭の重心、検査靭帯。この三角形をちゃんと二等辺三角形にしましょう。あなたのじゃないですよ。傾いてても二等辺三角形だよ。急精度をかける。自分が固まるから相手も固まる。相手を止めようじゃないです。僕が固まるからこれが相手。自分の上半身の揺れを止めるのは検査靭帯が動き回るのを止めて、それから頭の重心をきちっとその三角形の上にちゃんと乗せてますよっていうのが静止なんです。頭の重心が揺れないように、検査靭帯が揺れないように、多動症の子供とか、やっぱね我慢なってるのをどうやって止めるか、自分が止まればいいんですよ。それからゆっくり料理すればいいわけでしょ。はい。ここで、ここで。ピアノって鍵盤をトンと叩くだけですごい音出るでしょ。いろんなアングルがあって最終的にピアノ線を叩く。だからピアノって打楽器だって言われるわけでしょ。つまり体の中にそういう仕組みがあって鍵盤をトンと叩くとピアノ線が叩かれてるよねっていう、そういう比喩ですね。魔法のように見えるんですけどね、正しく物理学です。ピアノだよね。今のでちょっと分かったこと、塩田僕のこれあるじゃないですか。あれ、当て身なんですよ、多分。で、今だって指だけにすごい全身の重さが乗っかるぐらいの重さがあったんですよ、今。だからそれも、指先押してませんか？押してません。手のひらが後ろに後退。みんなこうだって言うんでしょ。先生それ教えてください。指だけでなんでそんな重さが乗るんですか？つまりこうやると指が押すだけなんでこのくらいの力しかないんですけど、これがキュッとなるとみんなこうやるんですね。つまり後退しても前進してもエネルギーは伝わるわけでしょ。つまり反動なんですよ。これは動、これが反動で、ここの先にはこうやる力と同じ力がかかるのが、こうやって押すと相手が踏ん張るんで、後退するとぴょこっとやる力、視床腱膜がキュッと縮む力が全部相手に届くんです。でここ静止してるよね。こうやるとここが動いちゃうんで相手踏ん張れる。ここ静止させてると、ほらここの視床腱膜キュッとつぼめる力が全部相手に届くんです。それが塩田先生のやってると思うんです。当たってるところ動かさずにちょっと一緒にこうやると踏ん張れるでしょ。ここをキュッと縮めるんです。指をここになんかここに突っ込んでってなってるのかなって思わせるんですけど、実際は違うんです。どこでもかかるんです。
そうではないのは分かってて、なんでこの指先にこう全身の力が伝わるんだろうってずっと思ってたんですけど。すごい重い。つまり指先が動いてないから視床腱膜でたわむ力が全部伝わるように。だから指先の位置変わらないんですよ、みんな指先の位置を変えようとするから相手が踏ん張れるんです。指先の位置を変えないで手のひらがキューッとたわむ力が伝達する。だからぴょこっていう、こうじゃないんですよ、ぴょこっていう、つまり絶対静止が起きてて、これがこうたわむ力、視床腱膜でたわむ力が相手の体の中に全部届きますよね。でその作用点をここ視点、これが力点、作用点どこかなとか、ここでいいかなとか、そこでもいいかなって、後ろ頭でもいいかなと。で、さっきこう胸にかけた時って先生の一瞬でしたけど、指は痛くないわけじゃないですか。胸骨がずり下がるように力をかけて、そこでつかない。胸骨をずり下げるだけで、これですね。入り身の基本はこれですよ。みんなこちらばっかり見てるでしょ。違うんです。胸骨がずり下がるよね。だから崩せる。指って前、要するに正対している状態からふっとかけられないとダメなんです。で、遠隔操作でやると胸骨がずり下がるように、手首にかけない、肘にかけない、肩にもかけない、胸骨がずり下がるようにかける。だからね、普通の側面見上げみたいな感じのとあんまりここやらないのよ。なんですか今の。だから一番最初に胸骨がずり下がるようにしといてからよいしょとか。作用点が、この運動の作用点が、これが手首、肘、肩、相手の胸骨。マジか。はい。でこれかけてるからふわっと上がるでしょ、体育でやって。胸骨にかけないと。いや、どこでもいいんですよ。相手のバランスが崩れるようにしてやりさえすればいいんだよ。確かに。肩肘が取れた。これがかけれるから、ここで両手で、いけないやつがひょいっとやれるから、ふわっと。ここ見せてないんですよ。岸丸さん、この技術消しちゃったんですよ。なんで、だって女性や子供、おじいさんができるようにっていうと、こんな面倒くさいことは分かんないでしょって。だってこんな伝達方法があるんですよって言ったって分かんないよね。先生、これちょっとこっちの手でちょっと。でも俺のこれだけ？これだけですか？これだけ。もう今回は腰とか使ってないですよね。全然。よいしょ。ほい。ここの仕事だけ。ごめんなさい。強いな、手掌腱脈やばいですね。手掌腱膜。片手で 100kg の静止圧がかけれるので、前にも言ったでしょ。大車輪って 100kg の遠心力がかかってます。手のひらで鉄棒をひょいとつまんでるから 100kg の遠心力に勝てます。石渡さん、石渡さんの手掌腱膜を強化してください。はい、開いてって。手のひらをすぼめて、こっちもあれですよね。養成ボールじゃないですけど、こういかないとあれですよね。この運動です。つまり塚をふっと握って。でもね、いや、そういう感じじゃないな。ちょっと先生。手首を曲げる運動ではない。
はい、ちょっとガシッと止めといて、両手で。どこしょー。うん、両手でも、これね、視床腱膜使ってるから力が通るんですよ。普通押すとね、筋肉でやってるから通らない。視床腱膜の力だから大した力じゃないんだけど全部通っていきますよってことです。物理的に 100kg のものを押せるわけではない。力が浸透してますよっていうことです。つまり当て身と同じじゃないです。当て身って視床腱膜で静止構造を作ってツンとつくと届くでしょ、届くでしょ、届くでしょ。で視床腱膜で止めてここら辺を使って力点を作ってよいしょってやると力届く。この運動じゃないです。この運動なんです。今、何が悪かったんですか？ここの意識がない。ここの意識がない。で、そこを意識する。動かしてるのはここ。視床腱膜を引っ張ってるのは長小腱、ここにあるんで、こんな小さい弦で、ここに気を込めてよいしょって引っ張ってる。それはね、ここをやることでそうなるってことですよね。で、こうしましょう。はい、この指を3本の指でつまんでください。3本こう、そう。この運動を意識を持ってグッとやってみてください。ギュッと。これで、はい、そのまま引いてみて。グイッと。動きます。全然何もなく動く。それね、手首曲げようとしてる。ふっとつまむ。それ。で、そのまま動かして。動くよ。何の、あれもなく。つまんで引くだけ。こっち意識してるので。つまり摩擦係数っていうのは力じゃないんですよね。パワーじゃないんですよ。超音剣法でいう K に近い。だから、力を通す。引っ張ってるのは普通に引っ張ってる。摩擦力が増しました。普通に引っ張ってるわずかな力がちゃんと通るから相手を引っ張るというね。はい。グッとお互いにグッと振ってみてください。力届きませんよね。一生懸命使いますね。ギュッと握ってます。力がぶつかります。一生懸命です。力が届きます。通常の状態で指を使うと力は通らないんですよ。一生懸命ですね。刀で触れてもう片方の手で使うをヒュイと動かすと届く。重い。なるほどね。使い方としては同じなんですよ、全部。パフォーマンス、表現系が違うだけなんですよ。両手でしっかり持って。これ両手で。はい、もう一人、後ろからタンデムでよいしょと止めてください。引っ張りますから、引っ張られないように。後ろからそう。どこでしょなるほど。普通の状態は相手に力が届かないんです。それを後ろに来た。例えば山本先生のこう手を固定してこう筆を書く動作、僕ここ持ったら動かされたのと同じような現象で、やっぱり今僕がちょっとすごい良かったなって思うのは、当て身をやっぱり勘違いしてボンってやって相手がびっくりしたとか、そういうことを当て身って言ってる人が多いんですよね。なので昔はこう当て身をして陽心感だと激しいから歯をね折っちゃったとか、そういうことが多かったんで、でもそうじゃないんですよ。翔太子の言ってる当て身は違くて、ただ当たってるとか重くて相手が思いっきり来た分その分跳ね返ってきちゃうんですけども、でもこういう当て身は安全なものであって、実際にやって固まってより今の動作が、そうじゃなくてただ引いてるだけだったら何も起こらないから、この痛くない当て身ですよ。それがあってこそ成り立つものがあるから、やっぱりちょっと僕ももっと研究して、ちょっとできるようにしていきたいなと。十字をしっかり固定してください。いわゆる裏剣。これを当てることだと違うんです。ちょっと先生。
裏剣ってどこでもいいんです。どっか当たってて、この収縮力を作って、これ静止力でしょ、出てくるようなものが。うまい。これを早くやるだけです。だからゆっくりかけれるんです。トン、よいしょ。これが裏剣です。空手でいう裏剣です。どこに当たっても裏剣だよね。ここで、そっか。今、だってここで跳ね返せるんじゃなくて、いや、浸透しますもんね。だってこっちまで。だから顔面に当てる必要なんかないんです。どっか触れて、顔面に当たる操作をして、この作用点が顔面に当たる操作をして、よーいしょ。これが裏剣ね。はい。じゃあ、その合気道の当て身をね、こうやってちょっと浸透して、こう固めたりとかするのにこう結構重要だと思いますので、今のちょっと勉強して、また、はい、使わせていただきたいと思います。先生、ありがとうございました。うん。